やっすー。マイクラやってるかい。へえ、マイクラやってるかい。なんと今回は、あの有名な、マイクラまとめ曲、の局長さんがゲストとして来てくれたんだ。どうも、マイクラまとめ曲、やってます。局長です。よろしく。というわけで今回は、マイクラまとめ曲、と、アサギの研究所、のコラボ動画なんだぜ。マイクラまとめ曲、の方の動画では、俺たちの思い出話と、こうなった経緯を公開しているんだ。俺とカイモンの秘密が盛りだくさんだから、ぜひとも見てくれよな。ねえねえ博士、のんびり話してるけど、今はそれどころじゃなくない。なんだか僕たち、危険生物に追いかけられてるんだけど。捕まったら大変だ。カイモン、アサギ、逃げるぞ。おい、博士、局長、みんな、どこ行ったの？僕はここにいるよ。完全にはぐれちゃった。寂しいよ。歩き回っていたら会えるかな。足音がするぞ。博士？それとも、局長？うわぁ、やばい、怪物だ。ひぃ、誰か助けてー。どうしよう。散々逃げ回ったせいで、僕もう体力が、どこかに隠れなきゃ。あ、そうだ。屋上へ行こう。この階段をひたすらに上がれば行けるはず。よいしょよいしょ。やった、屋上だ。ここなら少なくとも、角に追い詰められて捕まることはないぞ。あとは隙を見て逃げ出せばいいんだ。反対側の屋上に飛び移って、そーっと、中へ入ってみよう。廊下に怪物はいないね。近くの教室の中にも、怪物がいる感じはなさそう。ふぅ、よかったー。これでどうにか、博士と局長を探すことに集中できそうだよ。とりあえず、あの二人が行きそうな場所を探してみようかな。きっと頭のいい二人のことだから、変に慌てたりせずに、目立たないところに身を潜めてるんだろうな。いや、もしかしたら僕のことを探してくれているのかも？これから一体、どうしたものか。学校の中に逃げ込むことには成功したものの、カイモンやアサギとはぐれてしまったな。しかも、私たちを追いかけて怪物が入ってくる様子が見えたし、大変だぞこれは。あいつらも無事だといいんだが、うわ、今何か見えたな。あの怪物は、一体何の目的で私たちを追いかけてきたんだろう？アサギとカイモンは、もともと私の研究所にいた優秀な従業員だから、こんなところで失いたくはないんだぜ。あいつらも賢いから、そう簡単には捕まったりしないはず。とりあえずは、怪物から逃げながら、あちこち見て回ってみよう。何か手がかりが見つかるかもしれないしな。ここは教室かな。結構ちゃんとした学校みたいなんだぜ。おっと、まずい。あっぷねー、みんな、見えたか？今、廊下の奥に何かいたよな？ここは危険そうだから、2階から探すことにするんだぜ。どうしたものか。何か聞こえるぞ。この足音は、化け物、じゃない、カイモンだ。いやまあ、化け物ではあるんだろうが、どうやら、カイモンも怪物に追いかけられているみたいだな。まずい、あの怪物、標的をカイモンから俺に変えてきた。どうする？こんなところで捕まるわけにはいかないぞ。テクマクマヤコン、テクマクマヤコン。やべ、見つかった。教室を挟んでなんとか巻いてやる。よし、こっちから、やばい。よし、振り切るまで走るぞ。これ以上追いかけられたら体力が持たない。なんだか見覚えのある服装の奴がいるぞ。おお、局長じゃないですか。無事だったんですね。俺は逃げるのに必死でしたよ。私を誰だと思っているんだ。これくらい余裕なんだぜ。局長、怪物がこっちに来てます。マジかよ。こっからどうすればいいと思う？余裕なんじゃないんですか。そうですね。カイモンと合流してこっそり学校から脱出しますか。よし、それで行こう。まずい、もうそこまで来てるぞ。アサギ、どうするんだ。引きつけるのでその間に逃げてください。了解だ。おい、鬼野郎、お前の相手はこっちだ。かかってこい。うおー、ナイス判断だ、アサギ。このまま逃げながら、カイモンを探そう。了解です局長。とりあえず、カイモンがいたらしい1階の廊下まで見に行ってみましょう。了解なんだぜ。しかし、カイモンが心配だな。カイモンもアホじゃないんで、そうそう簡単には捕まらないと思います。教室の外側を通って、あたりをくまなく探してみよう。何か手がかりが見つかるかもしれないし。何やら足音が、これ、誰の足音だろう？
まさか、また怪物じゃないよね。うわぁ、怪物だぁ、やばいやばい、逃げなきゃぁ、どこか隠れられる場所まで、でもそんな場所なかったし、そうだ、僕が作ればいいんだ。確か、研究所の実験で作ったロッカーは、こんな感じで鉄のドアを置いて、よし、これで OK、やっぱワイは何はの天才マインクラフターや、これで怪物が通り過ぎるまで待ってよう。キャーあ、はあ、あの鬼しつこすぎだろ。本当にな、カエモンも捕まっちまったようだし、遠くの方で響いたカエモンの悲鳴が頭に残るぜ。あ、どんってですよ、一旦この店に逃げ込みましょう。っていうことで、とりあえず近くにあった。手に逃げ込んだわけなんだけど、あちゃー、また局長とはぐれてしまった。さっきの学校よりも入り組んでいるから、見つかる可能性は低いと思うけれど、逆に局長も見つけにくいな。おや、これは、ダイヤの剣、か、商品だと思うけど、一旦借りよう。もしかしたら、怪物を倒せるかもしれないし、背後からぐすりと言ってやれば、さすがの怪物もひとたまりもないだろう。おい、アサギー。どこにいるんだ？いやぁ、参ったなぁ。アサギも、近くにはいると思うんだが、あんまり派手に動くと怪物にバレるし、げげ、噂をすれば怪物の登場だ。この辺り結構狭いからな、ちょっとまずいかもしれん。くそぉ、このピンチを打開するアイテムはないか、すぐに使えて、なおかつ怪物から逃れられるようなものが、この怪物、めちゃくちゃしつこいな、結構素早く動いているんだが、二人後ろにくっついてくるんだぜ。捕まるのも時間の問題か。むむ、これはいいところにあるじゃないか。怪物よ、これでも食らえ。さすがの怪物とはいえ、鈍速のデバフには勝てまい。さらにはこのポーションで透明化すれば。ふう、まったくしつこいやつなんだぜ。ここまでしないと逃げられないとは、想像以上に厄介だな。あとはアサギとの合流か。あいつは結構無茶をしがちだから、なんだか心配なんだぜ。やばいってる、とりあえず上の階に逃げよう。はぁ、あ、はぁ、あ、局長は一体どうなったんだろう。まずい、ここは行き止まりだ。く、こうなったらこの剣で戦うしかない。ここで怪物を待ち構えよう。さあ、かかってこい怪物。アサギの研究所所長、アサギが相手だ。とやぁ、なんでだ、攻撃が効かない。うわぁ。助けてー、おいこら怪物、ここからだぜー。博士、ここから脱出する方法はないの？あの怪物にはダイヤの剣すら効かないんだぞ。どうしたらいいかなんて、私が聞きたいくらいだ。博士でもあの怪物の倒し方はわからないの？正直、正面から撃破するのはかなり難しいだろう。僕の頭突きでもダメ？なんで頭の硬さに自信持っているんだよ。でも、今回はまだ局長が残っているんだ。あの局長なら、きっと俺が思いつかないような手段で、さっそうと助け出してくれるはず。じゃあ、せめて応援だけでもしよう。博士も一緒に、せーの、局長、頑張れー。準備は万端だな。ビルの高さよし、風向きもよし、私の装備もよし、怪物対策もバッチリだ。これであれば、あの怪物であろうと余裕で出し抜けるんだぜ。待ってろよ、アサギ、カエモン、今助けるからな。それでは、マイクラまとめ局、局長、いざ、参る。すごい強風だが、この程度ならびくともしないんだぜ。数々の危険な研究の中で鍛えた私の技術を、あの怪物に見せつけてやる。ねえねえ博士、どっかから何か音が聞こえない？ん、そうか？ああ、言われてみれば、そんな気も、この上から音がするよ。まさか、アサギ、カエモン、もう少しだからな。よし、そうしたら、ツルハシでブロックを割って、さすがの鬼も上から来るとは思わないだろ。救出用に持ってきたこの水バケツで、エレベーターを作って、下の階まで開通させる。我ながら完璧な作戦なんだぜ。カエモン、アサギ、登ってこい。やっぱり局長だー。水が流れてきたよ。これを使って上まで登ればいいんじゃない？なるほど、そういうことか。さすが局長、なんとも鮮やかな手口なんだぜ。カエモン、やばい、鬼が気づいた。早く逃げよう博士。逃げろー。うおーおー、博士早く。もうそこまで来てるぞ。やあ、お二人さん、
無事だったかい？はい、おかげさまで助かりました。さすが局長なんだよ。頼りになるー。とりあえずここから脱出しよう。あの怪物が追いかけてきてる。よし、二人とも、花火を持ったらエリトラを装備してくれ。準備ができたら、行くぞ。レッツゴー。やっほー。ここまで来れば一安心だな。いやあ、みんな、今日の、アサギの研究所、と、マイクラまとめ局、のコラボ動画、どうだった？いい機会をいただけてありがとうございました。なんかバタバタしてましたが、なんやかんや楽しかったです。僕もいい運動になったよ。今度は体を鍛えて、あの怪物にも勝てるようにならなくちゃ。見ているみんなも、楽しんでくれたかな？俺たちもみんなのおかげで楽しい一年を過ごすことができたぜ。来年もこんな俺たちをよろしく頼むな。それじゃあバイバイ。バイバイブー。バイバイ。